では1番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは復縁について見ていきます。よろしくお願いします。離れてしまったお相手のお気持ち、今現在どのように過ごされているのかっていうところももらっていこうと思います。まずはこちらのタロットカード聖逆採用で見ていきます。このカードから今のお相手のあなたに対するお気持ち見ていきましょう。今回カードを何種類か使っていきますので、たくさん出す可能性があります。なので今これを、お相手のお気持ち、ケルト十字を使うんですが、それを寄せて次のリーディングにしていこうと思います。まずはお相手の今あなたに対するお気持ち見ていきます。はい、ではこことプラス1枚オラクルカードもらっていきます。今回こちらのタロットカードは小アルカナが言葉が置き換えられていますね。ペンタクルがアース、カップがウォーター、ソードがエア、そしてワンドは今回ファイヤーで出てきていますね。オラクルで何枚かもらっていきましょう。ではこちらももらっていきましょう。なんかね、お相手っていう感じがパッと入ってきています。そして過去ね、あなたととても素敵な時間を過ごしたっていう風に、理想の二人だったんだとか、お似合いだねとかっていう風に言われていたんじゃないかなと思います。はい、もう自分にとってあなたはかけがえのない存在だったし、とても良い交際をしていたっていう風に入ってきていますが、そうですね、お別れしてしまった現在、そして他に好きな人いるのかっていう風に聞かれたら、他に好きな人ができたとかではないと思うんですね。今現在です。お別れしてしまった時とはまた違って、今現在は好きな人はあなた以外にはいない。そうですね、そしてそうだな、これはこの先お相手が何か一つのことを決めていく瞬間っていうのがやってきています。ただし今、そうですね、あなたのことについて考えていることと、そう、心の中で願っていることと少し違いが見えてきていて、あなたと仲良くなっていきたいとか、まあ、復縁リーディングなので連絡取りたいとか、もう一度手を取り合いたいなとか、または仕事場が一緒っていう方もいるかもしれません。あなたとお仕事の関係があるのか、あとはもう単純に連絡取りたいなって思っているんだけど、それやってもいいのかなっていうふうに考えていますし、でも今あなたに対して、お気持ちがまだあるんじゃないかなっていうふうに入ってきています。だけど振り向いてもらえないんじゃないかなとも感じています。だから少し不安だなっていうふうに感じてるでしょうしね。あなたとの復縁に向かって今自分で気持ちはあっても行動に起こせていないのかなっていうところがあります。まだなんか気持ちが見えないお互いの、ただしもう少しじっくりと自分の中で考えてまとめたいなっていうところもあるんです。罪悪感を感じていたっていうのが入ってくるので、自分が悪かったんじゃないかな、自分にどこか非があってお別れになっちゃったんじゃないかなっていうふうに自分自身をずっと責めていたと思うんです、お相手。だから
そのあなたとお別れして自由になったとか開放的だとかっていうよりは、逆に自分の中に閉じこもってしまって、いろいろと原因を考えて自分が悪かったんじゃないかなっていうのをずっと考えていたんだっていうのが出てきています。それがまだ恐れとなって行動に現れていないっていうところも入ってきていますね。もし自分が復縁持ちかけた時に、あなたが冷たくなってしまったらどうしよう、冷たく返答されたらどうしようっていうふうに不安が少しあるみたいです。決められないっていうところもありますね。そして今のお相手の中の、最終的な行方っていうのを見ていくと、いやなんか対人関係っていうのが入ってきます。そうですね、ソードの5番、誰かと対立していたりとか、あとは強引に物事を動かしたりとか、例えばお別れした時もどちらかが一方的にお別れを告げたっていうのがある。それがお相手の方なんじゃないかな。お相手が自分から一方的に別れを告げたから、ちょっと後悔しているのかもしれないっていうのがあるかも。あんなに素敵なあなたのことを手放してしまって、あとは自分が何かこう罪悪感を感じてるんだっていうことが出てくるので、別れた原因っていうのがお相手にあったのかもしれません。もしくは対人関係、対立ですね。そうだな、だから同じことを繰り返すのは嫌だなっていうふうに出てきています。そして自分にとって本当に必要な存在が何なのかっていうのがもう気づいているんだよ、だけどそれを実際に手にすることはできない悲しみっていうのも感じます。そうですね、愛情を注いでいけるのかどうか、また再び2人の間に愛情を取り戻すことができるのかどうかっていうのも鍵となってきますし、あとはお相手がね決めて進んでいくのかどうか、でも未来としては、近い未来としてはお相手の中で何か決断してあなたのところへ進んでいく、迷いから抜けていくんだっていうのが出てくる。自分の中でもう迷うのは終わりにしたい、動きたいんだっていうのがお相手の中のお気持ち的に変化として現れてくるので、それを表していけるのかどうかっていうところでポイントとして入ってくると思います。決めるところまでは行くんですが、でもね、動くと思うんですよ、お相手の方から。近い未来あなたに連絡を取るとか、何かしらの手段を使ってあなたとまたつながろうっていう風に動いてくると思います。はい、いろいろと、自分の中で自分のどこが悪かったのかなとか、どうしたらよかったのかなっていうところも考えているのかなというふうに思いました。今のお相手のあなたに対するお気持ちです。これから動きが見えるんじゃないかなというふうに出てきていました。そうですね。また、あなたに愛してもらいたいっていうお気持ちがあるけど、愛してもらえるんだろうかっていう不安もある。でもそんな中動いてくるだろうっていうふうに入ってきていますので、ここからさらにカードをもらっていこうと思います。ではそれはじゃあ一体いつどんな風になってくるのか、時期とか具体的なことをこちらのタロットからもらっていきます。このタロットカードも静脈取ってみていきます。お、たくさん、ちょっと一回ねたくさん出すぎているので一回しまっていきます。そしてもう一度やっていきましょう。まずは時期とお相手がどんな風に動いてくるのかっていうのをもらっていきます。動くよっていう風に出てきたので、デスのカード、はい、ムーンのカード。動くとしたら、かなり大きく動くのかなと思いました。ソードの2番、もう我慢しないよっていう感じで出てくるので、具体的な時期としては、かなりこう節目っていうのが今入ってきます。なので、例えば季節の変わり目だったり、あとは月の変わり、例えば8月から9月になる時とか、9月から10月になる時とか、あとは節目なので、
あなたが引っ越しをした時とか、移動になった時、転職した時とかっていう、なんか連絡先が変わった時っていうのも何かの節目かもしれません。または誕生日だったりするのかもしれません。何かの節目に、連絡が来るんじゃないかなと思います。連絡手段としては実際に会おうよっていう形でまず連絡が入る、電話か LINE とかメールとか何かね、そういうスマホを使って手段、パソコンかな使って何かこう連絡が入ってくるんじゃないかなと思います。だからブロックしている場合はブロック外しといてねっていうのも今入ってくるので、はい、もしねブロックしてるんですっていう方は外しておいてねっていうのが入ってきていました。そしてもしこれを1ヶ月の日にちで言うとするんだったら月の中旬ぐらいです。8月中旬、9月中旬。8月中旬はもう過ぎちゃったので9月中旬、10月中旬とか。そして連絡自体は割と早いと思うんです。節目もしくはそうだな、2ヶ月以内には来ると思います。もっと早いと思うんですよね、連絡自体は。で、実際会えるとしたら、何かの節目を迎えた時っていうのが入ってきます。例えば、あなたの誕生日だったり、あとはお相手と、例えば昔ね、付き合って何ヶ月記念だねっていうような、なんか記念日があったとしたら、その時にとかっていう感じで入ってくるので、それもあるかもしれません。時間帯としては夜ですね。に入ってくるのかなと思いました。では具体的な時期とか連絡どんな風にしてくるのかっていうのを見ていったので、自分の気持ちを解放して素直に言ってくるんじゃないかなと思いますので、その後どんな風に2人が流れていくのか関係性を見ていきましょう。まあ、お相手から連絡来る時っていうのが大体の目安で、その節目だったり、あと月の中旬だったりとか2ヶ月以内みたいな感じで出していったんですが、一応これをリアルタイムでご覧いただいている方向けに、出していきます。今見た瞬間がタイミングですので、これを見た時から1ヶ月以内、2ヶ月以内っていう感じで、まず半年間流れを見ていきましょう。不正逆もらっていきます。はい、まあ1ヶ月以内で連絡来るんじゃないかなっていうのが出てきていますね。3ヶ月、はい、4ヶ月、はい、5ヶ月目、はい、これが6ヶ月目ですね。うん。で、これを半年の流れで見ていくと、連絡は来たりとか、またつながれるようにはなると思うんですが、じゃあ復縁まで行くのかっていうふうになると、それはタイミング次第っていう感じで結果が出てきています。6ヶ月目ですね。1ヶ月目、今1ヶ月以内には連絡そのものは来ると思います。では復縁はまず置いといて、2人の仲を修復することだったりとか、あとはまたお友達の関係性からっていう感じで進めていくのかもしれません。でもそのように流れていく中でも、じゃあ期待して復縁できるんじゃないみたいな感じで持ちかけていくと、まだそれは早いかもっていう感じで、少しゆっくりと慣らしていきましょうねっていうのが入ってきています。いろいろと環境が変わっていたりとか、お互いの足並みを揃えるまでにゆっくりと時間をかけて育んでいきましょうっていうのがあるので、期待している以上に早く連絡が来るんだけど、期待している以上に復縁までは物事が運んでいかないのかもしれないっていうところが入ってきています。それはどこに原因があるのかなっていうところをもう少しもらっていきましょう。まだね、噛み合うまでは、その復縁ね、復縁という意味で噛み合うまでは時間がかかるよっていう感じで入ってくるので、どこに原因があるのかなっていうやつをミノルマンから笑っていきます。かなりバランスっていう感じで入ってくるので、2番のカードが多いので、
2人の足並みだけじゃなくて生活習慣だったり時間帯っていうのも関わってくるかもしれません。そうですね、まあ、ゆっくりと時間をかけて育んでいきましょうねっていうのが入ってきています。はい、そして何かアドバイスをもらっていきましょう。で、犬のカード、月のカードとあるので、そうですね、やっぱり、まずコミュニケーションを取っていきましょう。だから連絡来たからわーってなってすぐ復縁とかにはならないかもしれないので、一つずつ着実に物事を進めていきましょう。で、受け取ったら一つ返す、そしてまた受け取ったら返していくっていう形で程よいバランスでやっていきましょう。お相手から1返ってきたら1返す、で2返ってきたら2返す、1返ってきたら100返すとかではなくて、そのうまいね、シーソー感というかバランス感を持っていきましょう。そしてまたそこでパートナーシップだったり信頼関係っていうのが育まれていきますので、コミュニケーションをとってやっていきましょう。で、どこに原因があるのか、まずまたコミュニケーション不足だよっていうのが入ってくるので、まずはそこを改善していくことをですね。で、まあ一度お別れしてしまったので、一度何か信用に欠けるようなことをお相手がしたのか、まあ、信用を取り戻すようなことも必要になってくるかもねっていうのが入ってきています。そして月のカードが入ってきていますから、それは満ち欠けするものだったり満ちたり欠けたりするもので、まだ一つにはなっていかないし、もしかしたらそれは永遠と満ちたり欠けたりを繰り返していく、円満に進んでいる夫婦だったりカップルだったりしても、やっぱり日々の波っていうのがあるので、それを受け入れていくことっていうのもアドバイスとして入っていますね。うまくいく日もあれば行かない日もある、連絡来る日もあれば来ない日もある、あなたの思ったようにうまく物事が進む日もあればそうじゃない日もあるから、それらを受け入れていくこと、あなたとお相手は子と子だから全くの違う存在なんだ、でもそれを受け入れて2人でやっていこうねっていうお気持ちを持つことが、大切なんじゃないかなっていうふうに出てきています。はい、ただしここはね、じゃあ復縁できるんですかどうかっていうところでもらっていきましょう。半年以上かかるんじゃないかなっていうのがカードとしては出ていますが、でもタイミング次第っていうのもあります。まだ全然十分変えていける、1ヶ月目2ヶ月目ぐらいっていうのは、まあ、地ならし3、4、5っていうのもそうなんですけど、まず一番最初の1ヶ月目2ヶ月目っていうのは、お互いの連絡をしっかりと結びつきを強くしていくことっていうのに焦点を当てて、3、4、5ぐらいで固めていくっていう感じですかね。復縁できますか？ワンドの10逆位置ですね、ファイヤー。だから、そうだな、まだ1枚では結果出ない。ワンドのクイーンが入っています。うん。そうですね、ご自身の目標を見失わなければっていう感じでカードが教えてきてくれてると思います。やり方を工夫すること、物事を柔軟に考えていくことも大切だっていう風に入ってきます。バランスを取ることや相手のことを思いやる、お互いがね、そういうお気持ちだけではなくて、そうですね、うん、今までとは違うやり方を見つけることっていうのもアドバイスとして入ってくるかもしれません。少し間違っただけで、お互いの気持ちが本当は一緒だったりとか、最終的にゴールは一緒だったのかもしれません。やり方をちょっと間違って、今違う方向へ進んできたから、軌道修正をしていくことっていうのがアドバイスとして入っています。今までのやり方、付き合い方じゃないやり方を探してみてっていう風に入ってくるかなと思います。そして決して、自分だけがプレッシャーを感じたりとか、あなたの重荷になるようなことはしなくてもいい。これからもお二人の関係性っていうのは続いていくし、
円満な状態が毎日続くわけではないんだけど、でもそれを受け入れた時にすっと心が軽くなるような感じがします。はい。そしてもう一度見直してみる。二人の向き合い方だったりとか、お付き合いの仕方、何がダメだったのかなっていうところをもう一度振り返って、あと直せるところあるのかな、直せるっていうのは、人付き合いの仕方っていう感じですね。性格を直すとかではなくて、この人とどうやったらよかったのかなっていうところに、やり方、付き合い方っていうのを振り返って考えてみると、またうまくいくと思います。ワンドのクイーンが入ってますからね。はい。ということで、そうですね。復縁に向けて、復縁はできるでしょう。あなたが一度振り返って変えていくことができるんだったら、そして柔軟に物事を考えていけるのであれば、時期はもっと早まっていきます。ただし、焦る必要はないよっていう風に出てきますし、あとは自分の中で苦しいなって思うような道は選ぶ必要はありませんっていう風にも出てきています。過度に期待しすぎず。あのね、なんかね、いきなりね、連絡がパッて来るような感じがするので、その時に、わーって嬉しいっていう風に思うかもしれない。ただ、もうここまとめちゃったんですけど、最後ね、お相手のところの、スプレッドで出した結果の最終結果のところでも、対人関係っていうところで、お相手とらわれているところがあったっていうふうに出てきていたので、あとは、まあ、強引にお別れに持っていったっていうこともあったかもしれません。で、そこについても、あなたの中で引っかかっているところがあるんだったら、そこも見直していこうねっていうふうにも入ってきています。もう一度、水の注ぎ方っていうのをお互い考えていく、注ぎ方ですよ。注ぐ注がないじゃなくて、注ぐんだけどどんな風にお水をやっていこうかっていうやり方をもう一度見直してみてねっていう風に入っていました。そして最後にオラクルカードもう一枚もらっていきましょう。これをもらっていきます。はい。では感謝してくださいっていうのが入ってきています。まもなく受け取るでしょう。その時に素直になることっていうのもそうですし、一番に感謝の気持ちを伝えましょう。連絡してくれてありがとうとかっていうこともそうですね。そっと息を吹きかけるかのように優しく接していきましょう。そして育んでいこうねっていうのも入ってきています。あなたは間もなく愛と祝福を受け取るっていうカードなので、復縁に向かって育んでいくことを意識していくことと、やり方をもう一度見直すことっていうのを意識するといいかなと思います。思ったより時間がかかるかもしれないし、タイミングなかなか合わないよねっていう6ヶ月目になるので、この6ヶ月目に対して何をしたらもうちょっとタイミング良くなるのかなっていうことだけもらっていきましょう。何をしたらいいのかな。ライダーのカードが入っています。あなたの中でもう十分復縁に向かって準備できたなと思うのであれば、6ヶ月目を待たずともタイミングで自ら動いてもいいよっていう風に入っています。はい。そうですね。そう、復縁に向かって動いてもいいよ、まあ無理をしない程度にっていうのがあるので、そうですね、この 3,4,5 ヶ月目ぐらいのあたりでバランスが取れて調整効くようであれば、その時に動いてもいいよ自分からねっていう風に入っていました。そしてこちらのお選びいただいたオラクルカードからもメッセージをもらっていきます。もうあなたは優しさを受け取る準備ができています。お相手からのお気持ちや優しさを受け取る準備もできていますし、あなたの中ではもうすでに見直しをされていて、次からこんな風に水を注いでいけばいいんだっていう風なやり方がもう見えてるのかもしれません。あとはお相手を受け入れる準備ができていますし、もう間もなくその瞬間が訪れるでしょうっていうのも入っていますね。あとはありのままの自分たちを受け入れていきましょうっていうのが入っていますね。もうすでにあなたの中では準備ができています。ということで、あとはもし今リーディングを聞いていて、あ、ここやってみようかなって思うことがあれば、それを実践してみてください。タイミングが良ければ自分から動いても構いません。
無理することなく進んでいってください。そのように入っていました。そしてもう自分が負担を感じるだけの恋愛からは抜けていきましょうっていうのも入っていますので、復縁される場合、復縁する前よりももっと心が軽くお付き合いできるような関係性っていうのを目指していきましょうっていうのが出ていました。以上、こちらが1番をお選びいただいた方のリーディングとなります。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それでは2番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは復縁について見ていきます。今お相手はあなたのことをどう思っているのか、そしてお相手と復縁する可能性があるのかどうかっていうのを見ていきます。よろしくお願いします。ではタロットカードは正逆採用で見ていきます。こちらのカードをシャッフルしていきます。こちらのカードから今現在お相手があなたのことをどう思っているのかっていうのをもらっていきます。はい、このように出ています。少し直しますね。ということで、これは小アルカナが言葉が入れ替わっています。ペンタクルがアース、カップがウォーター、ソードがエアーで、ワンドがファイヤーで入っています。そしてあともう一つですね、オラクルカードをもらっていきましょう。これをもらっていきます。あなたに未練があるんじゃないかなと思います。お相手は感謝するっていうカードが入っているんですけど、あなたに触れたいのかなっていうのが入ってきます。だけどどちらかが他に好きな人ができたんじゃないかなっていうのが感じられます。うまくいかなかったことがあるんじゃないかな。どちらかに好きな人ができただけじゃなくて、それ以外だったら、例えば異性の友達と遊んでばかりいて、やめてよって言ってもなかなかやめてくれなくて、それでもつれてしまったとか、それが原因だったっていう風にも入ってきます。うん、友達は友達っていう風に言っていたんだけど、でも嫉妬しちゃうんだよねっていう、どちらかが一方が嫉妬しちゃって、それでもう付き合いきれないよっていう風になってしまったのかなっていうのも入ってきますし、あなたに今対して考えていることとしては、これカップのナイトさんなんですよ。なのでお相手の心の中ではあなたにお気持ちを伝えていきたいとか、愛の告白カードが入ってますから、気持ち伝えていきたいっていう風に感じているし、もうあなたと仲良くまたやっていきたいっていうお気持ちもあるんですけど、
でも自分のこの好きだっていう思いをあなたに伝えていいのかどうかってことで今悩んでいるのかなと思います。または悩んでいたんだけどもう抑えられないっていうところですね。気持ちを押し込めてきたんだけどあなたともう一度関係を持ちたいっていうことをもうすでに表しているのかなとも思いますね。近い未来のカードとしてもあなたと一緒にやっていきたいっていうカードも出てるんですけど、でもねここね何があったのかなっていう感じで入ってくるんですよ。これはどちらかがっていう感じで入ってくるんですけど、お相手はそれをすごく気にされていますね。結構負担に感じるようなどちらかがね感じるようなことになったら嫌だなとか、同じこと繰り返したら嫌だなっていう感じも入ってきていますし、これねジャッジメント逆で入っています。だからお相手の中では不安な感じで終わっていくんですよね。あなたと一緒にまた復縁したいっていうお気持ちがあるんだけど、結局それって自分の都合のいいことばっかり考えていて、あなたは結局どう思ってるんだろう、あなたから復縁しないって言われたらこれ結局叶わないよねっていう風に半ば諦めかけているようなところもあると思います。そしてもうあまりこう苦しい思いしたくないよねっていう風にも感じているから、衝撃的なことを言われたのかもしれません。あなたの方からねお別れするときにかもしれないし、なんかねお相手の異性関係っていうのも入ってくるんですね。どちらかの嫉妬とか異性関係っていうのが入ってくるので、そのことで何回か揉めたりとかもしたのかなと思いました。はい、という感じで入ってきますが、でもねちょっと一つだけ気になるのでカードを追加していきます。現状として補足でもらっていきましょう。現状としてそうですね、タワーかな、タワー、現状でまず1枚もらっていきましょう。私の中ではお相手は今のままの方がいいのかなって感じてるのかと思いました。だからそのお別れしていても今現在連絡取り合えるような距離感にいらっしゃるのかなと思いました。ソードのキング逆位置、そうはっきりさせない方がいいのかなっていう風にお相手の中で今のままの方がいいんじゃないかなっていう風に考えてるところもあるみたいですね。でも近い将来お相手は自分の目標に向かって動くでしょう。はい、何かねそうだな、勇気を持って動くようなことがあるんじゃないかなと思いますね。ただしまたこう束縛し合ったりされたりとか、どちらか一方がやきもち焼いちゃったりとか、異性関係のことでその複数と交際してるとかじゃないんだけど、異性のお友達と遊ぶこと云々とかで揉めるのは嫌だなっていう風に感じてるところはあります。はい、ではここまでもらっていったので、でこれからお相手と復縁に向けてどんな流れになっていくのかなっていうところをもらっていきます。今これまとめていきますね。ただここねカップのナイトさん入ってるので、お相手はあなたにお気持ちがあるんだと思います。だけどそれを今表さないで今の関係性のまま、もしかしたら曖昧な関係を続けてるって方もいるかもしれません。このままの方がいいのかなっていう風に、その方がお互い傷つけ合わなくて済むのかもっていう風に感じている場合もありますね。ではこちらシャッフル済みです。このタロットカードも正逆採用でもらっていきます。今このカードから見るに、連絡取れていないよっていう方よりは連絡取り合えているんじゃないかなとも思うんですね。でもそのお相手からまず連絡来るのはいつぐらいかってことでもらっていきます。物事が落ち着いた頃にねっていう風に入ってきますね。物事っていうのは周りの環境かもしれないし、
例えば仕事が一段落ついたらねとか、あとは対人関係の整理がついたらねとか、何かねそういうのが感じられます。そしてあとは落ち込んでる時っていうのも入ってくるんです。どちらかがっていう感じ、どちらかが落ち込んでいる時にどちらか一方が連絡をくれるとか支えてくれるような感じでまたつながっていくというか、やはり連絡取り合っているんじゃないかな と連絡を取ろうと思ったら取れるような間柄にいるんじゃないかなって、全く連絡取れないとかブロックされているとか連絡先がわからないとかっていう方よりは、連絡しようと思ったらできるとか今でも近くの距離にいるとかっていう方の方が割合としては高いのかなと思います。なので連絡取ろうと思ったら取れるんですよ。だからお相手の方からも連絡来ると言ったら来るんです。だからすごく長い間待つってことはないですね。はい。でもし今全くここ数日とか1週間2週間連絡取れていないっていう方であれば、普通に1週間以内とか数日以内には、 2,3 日以内とか1週間以内とかには連絡が来るんじゃないかなっていう風にも出てきています。はい。連絡に関してはね大丈夫、連絡取り合えるよっていう風に出てきています。ではその復縁に向けてここ6ヶ月の動きはどうなりますかってことで学んでいきましょう。お相手のこちらのスプレッドでは、復縁したいっていうお気持ちがあって、復縁というかあなたのこと好きだっていうお気持ちがあっても今のままの方がいいんじゃないかっていう風になっていたんですが、この半年間どうなっていくのか、このように出てきています。そうですね、何度か見直しに入ったりとかいろいろと波があるみたいですが、半年以内に復縁できるかっていう風になると、しっかりとした復縁っていう感じには半年以内では少し厳しいのかなという結果になっています。ただし動きはありますね。全く動かないとか連絡がつかないとかそういうことではなくて、もうすぐに連絡が入ってきたりとか、あなたが連絡したら返事が来るとかっていう感じで、まず1ヶ月以内は動きが出てきています。動かなかったものが動くようになっていくでしょうっていうのが入ってきていますし、2ヶ月目見直しのカードが入っています。今の自分たちの関係性ってこれでいいのかなっていう風に、2ヶ月目も3ヶ月目もお互いが見直しをかけるっていう感じです。そしてここをうまくいけばすっきりと晴れていくんですけど、ここが長引いていくと見えない迷路に迷い込んだかのようになっていく4ヶ月目、5ヶ月目という風に、6ヶ月目という風に続いていきます。どこまで見直しをかけていくのか、このあたりもアドバイスをもらっていきます。今のあなたに必要なメッセージだったり、これをしておくともう少し復縁に向けて早まっていくよっていうあなたに対してのアドバイスをまずもらっていきます。ハートのカードと、はい、無知放棄。はい、そして山のカードですね。無知放棄が入ってるで、愛も入ってるので、そうだな、もしお互いの愛情を優先させていくためにはぶつかっていくこともあるねっていう風に入ってきています。または環境の整理だったりとか、さっきも出ていたみたいに対人関係の揉め事だったり、
異性のお友達と遊ぶ遊ばないとかで揉めていたりとか、連絡来る来ない遅い、返信が遅いとか、何してるのとか、そういうところで揉めていたよっていう方は、そこを見直しかけると必要があるね。断捨離できるものは断捨離する、人間関係の整理っていうのが必要だし、お相手にぶつかっていけることは出てくるかもね。二人でちゃんと意見を出し合って整理する。私はこういう風にしてやっていきたい、で僕はこういう風にやっていきたいとかっていう感じで、お互いの考え方を整理してすり合わせしていくことは必要だよっていうのが出てきています。もう少しシンプルに物事を考えてまとめていくってことですね、二人で。で、山のカードが出てるから、復縁に向けてすぐに復縁にはたどり着かないだろう。だけど頑張って積み重ねて登り詰めていくと、この山を登り切ってゴールにたどり着いていくだろう。ハートのカードが出ていますからね。願ってください。あなたの胸の中の思い、気持ちっていうのを大切にしてください。多少ね、ぶつかったりとか、自分の意見をしっかり言うってことが必要になってくるかもしれません。でもそれを乗り越えた後に、ここに愛っていうカードが入っていますから、それをどのように受け取って、どんな風にあなたが動いていくのかっていうのは、もちろんあなた様次第です。いや、私はぶつかるのが怖いから、やっぱり私も今のままの方がいいんじゃないかって思うっていう風に、6ヶ月の通してね、そのように決断をされるっていう方もいるかもしれませんし、いや、やっぱり自分は復縁したいから、その自分の愛に向かって進んでいきたい、だから変えていきたいっていう風に、動かれる方もいると思いますし、どのように受け止めて、どのように山を登っていくのかっていうのはあなた次第だよっていうのも入っています。ではもう少しもらっていきましょう。お相手はどういう風にしていきたいと思ってるのかなっていうところで、もう少しカードをもらいます。最終的に復縁できますかっていうところももらっていきましょう。まずはお相手どうしたいの、そして復縁できますかっていうところでもらっていきます。最終的に、はい、ペンタクルナイト逆位置、はい、エンペラー。そうですね、お相手の方でもうあなたに対して気持ちを示してくれるんじゃないかなと思います。結局お相手どう感じてくれてるのっていう風に言うと、連絡取りたいとか、そうですね、もう悲しみから抜けていくっていうのが出ているので、お相手の方の気持ち、メンタルとしては大丈夫です。そして時間をかけてまた2人の仲を構築していく、再構築していくことを意識してね、ちょっと時間かかるかもねっていうのは入ってきています。ただし復縁はできるんじゃないかなっていう可能性はすごく高いですよね。お相手のお話も聞いて、自分の話も聞いて、お互いがちゃんと納得できるところにたどり着いていけるように、じっくりと時間かけてねっていうことは入っています。二人がお別れしてしまった原因っていうのを見つめてみて、そこから見えてくるものがあるんじゃないかなっていうふうにカードが、あとはそうですね、素直になることだったり、意地を張らないことっていうのが入ってきます。そうですね、耐えすぎる必要はないよっていう風に入ってくる。慎重になりすぎたり、あなただけが耐え続けていたりとか、そうですね、どちらかが一方がね傾くようなことはしなくていいよっていう風にも入ってきます。はい、そしてこちらのねオラクルカードからもアドバイスをもらっていきます。あなたのハートに従ってくださいっていうのが一番入っています。まあ、自分の気持ち優先してくださいねっていうことですね。環境がどうこうとかではないんですが、あなたが嫌だなと思ってることは嫌っていうふうにお伝えすることも必要でしょう。すべては自分のお気持ちを優先してください。そして過去の痛みっていうのを手放す時がやってきています。
それは復縁に関して言うのであれば、2人がお別れした原因があると思うんですね。そこに対してもうそこをいつまでも、ね、ずっと持つような、持ち歩くようなことはしなくていいよっていうのが入っていますから、手放してください。お相手と新しい関係を築いていきたい、その願いを叶えていくのであれば、それぞれが断ち切るものを断ち切って、整理するものを整理して、でお互いだけが見つめ合えるような環境づくりっていうのをしていってくださいねっていうのがあります。お相手にも言えることですし、あなたにも言えることです。過去の傷ついた痛みを手放して、お互いを許し合っていく時が今やってきています。はい、そしてそうですね、復縁する時のアドバイスとして1枚もらっていきましょう。する時のアドバイス、助教皇、そうですね、これ例えば、曖昧な関係性で、体の関係を持っていたりとか、もしそのような方がもしいるのであれば、そこは、線を引いた方がいいかもっていう風に出てきています。じゃないといつまで経ってもずっとその関係性が続いちゃって、あなたの本当の願いである復縁っていうところまではたどり着かないかもしれない。これでいいよねっていう感じでお互いそのままになってしまう可能性があるので、今曖昧な関係、私たちって付き合ってるの、復縁してるの、どうなんだっけという方は、一回線引きをちゃんと引いた方がいいかもしれません。ちゃんと復縁っていう形ではっきりとした関係性を求めるのであれば、曖昧にしないっていうところが入ってきています。そしてお互いの心のつながりも大切にしていきましょう。体のつながりも心のつながりもどちらも大切にしていきましょう。そして束縛心っていうところを和らげていくっていうのが入ってきています。どちらかが束縛心が強いんじゃないかなっていうのがあるんですけど、お相手かもしれないし、あなたかもしれない。お別れした原因でもそのあたりが入ってきていたので、どちらかがそれをすり合わせしていくことが必要となってくるでしょう。はい、あとはいろいろと考えすぎないでっていうのも入ってくるので、そうですね、何かお相手の方ではっきりとした意思表示だったり行動に何か移してきたなっていうふうに感じたら、多分あなたは察しがいいのですぐピンとくると思うんですね。その時にお相手に合わせて動いていくこともできると思います。なのでね、お相手の動きを見ながら、すべてはお相手の言動っていうところに現れているし、それを受け取ると思いますので、そこに注目してください。で、それ以外のところでは決して振り回されないようにしてくださいねっていうふうに、考えすぎて自分を責めたりしないでねっていうふうにもアドバイスとして入っていました。こちらもお受け取りください。今回は復縁についてリーディングしています。一度お別れしてしまった、だけど復縁したいあの人、今どう思っているのとか、復縁に向けてどんな道のりになっていくのっていうのが出てきているんですが、2番をお選びいただいた方というのは、3、4、5ヶ月目、6ヶ月目のあたりっていうのは、多分あなたのお気持ちでまた未来が変わってくると思いますので、いろいろと心に残るところをお受け取りいただけたらなと思います。そして最後にお選びいただいたオラクルカードからメッセージをもらっていきましょう。こちらは心の声を信じてください。あなたの声を信じましょう。お気持ちを信じましょう。繰り返し目にするもの、耳にするものがサインとなって、受け取るものとしてね、入ってきます。いろんな形でサインがもうすでに送られていますので、それらを目にした時、耳にした時に心に留めておいてくださいっていうのがありますね。そしてそのことで感じること、このお気持ちを大切に優先させて動いてみてください。以上、こちらが2番をお選びいただいた方のリーディングとなります。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。こちら3番をお選びいただいた方のリーディングを行っていきます。今回のテーマは復縁リーディングです。それでは今お相手があなたのことに対してどう思っているのか、
そして2人が復縁する可能性があるのかどうかっていうのをもらっていきます。では最初にタロットカードシャッフルしていきます。こちらでお相手のお気持ちをもらっていきます。今現在あなたに対してどう思っているのか、お相手のお気持ちもらっていきます。はい、それでは整理していきましょう。今ね、ジャンピングで飛び出てきたのをもらっていっています。ジャンピングがソードの9と、フール逆のカードで入っていますね。現在すごく悩んでいて、ネガティブに考えすぎていて行動に移せていないっていう現状です。で、過去お別れした時っていうのは、お二人のバランスが整っていなかったんじゃないかなと思います。生活にも影響が出るほどバランスが崩れていたのではないかと。それが原因でお別れしたんじゃないかなっていうのが入ってきています。すごく足並みが揃ってお付き合いされていたんですが、何かの拍子にタイミングじゃない、バランスが崩れたっていうのが入ってきています。それがとても重にプレッシャーっていう風に感じていたんだっていうのがありますね。ただ、もう一度ね、育んでいくっていう、ペンタクルエース入っていますので、お相手にとってチャンスがやってくるんじゃないかなっていう近い未来が入っています。で、頭の中ではペンタクル7が入ってますから、2人の関係性について今見直したいよっていう風に感じています。ただ心の中は、カップページだからの逆なんですよね。なので、傷つきやすいのかなっていうのがまず入ってきています。傷つきたくないとか、あと流されちゃうっていうところもあるんですよね。優しいから、このお相手がすごく優しくて繊細だから、ちょっとしたことでね、流されたりとかしやすいのかなっていうところもあります。ここはね、ちょっと一度、深掘りしたいなっていうところがあります。まあ、現状は動けていないんだけど、この後動くというか、お相手にとってのチャンスがやってくるんじゃないかなと思います。そうですね、何かね、お相手が動けないような理由があるんじゃないかなと思いました。お仕事なのかっていうところですかね。そしてそうですね、あなたに対するお気持ちとしても迷いが晴れていますし、そう、あなたと復縁したいとか思いやるお気持ちっていうのも期待で入っています。ただジャッジメント逆だから、復縁は難しいのかなとか、自分にチャンスが訪れてもそれをものにできないんじゃないかなっていうような、結果にもなっていますね。で、動けない原因とかっていうのもちゃんと出てると思うんです。オラクルカードももらっていきます。そして3番の方はここカード追加するかもしれません。お相手の中では何か自分にできることあったんじゃないかなっていうふうにまず感じているんだっていうことと、あと深掘りしたいので、多分制限がかかっていると思うんですね。例えば恋愛じゃなくて仕事に専念した方が自分のメンタルが安定するんじゃないかとか、
誰にも振り回されずに自分のペースで生活していた方がいいんじゃないか、だから孤独を選んだ方がいいんじゃないかとか、うん、感情的に揺れたくないっていうところもあるんじゃないかと思うんですけど、それ以外にもありそうなので、でマジシャン助教校と続けて入ってきていて、まあ、連携プレーがうまくいかなかったのかなっていうのが入ってきています。お互いの2人のね、距離の詰め方だったりとか、まあ、これ以上は続けていけないんじゃないっていうふうに、お互いそういうふうになってしまったのか、でも2人がお付き合いしたこともそうですし、お別れしたこともそうだし、お互いにとって大きな出来事だったし、決して軽いことではなかったんだっていう風に入ってきています。はい、ペンタクル8、お仕事ですかね。お仕事極めたい、お仕事極めたいというか、仕事の都合上お別れすることになったのかなっていうのも入ってきています。あと仕事じゃなかったら自分の生活のためにとかっていうところも入ってくるんですが、でもそうですね、なかなか思ってることと環境というか、生活、お相手の生活、あなたの生活が整わなかったのかなっていう感じで入ってきます。そこをお相手は気にされていたのかなっていうところも出てきていますね。気持ちはすごく通じ合っていて、多分お互い支え合っていたし、とても良いお付き合いをされていたんですが、仕事と恋愛のバランスなのか、生活と恋愛のバランス、時間とっていうところで、そのあたりでうまくバランスが取れていかなかったんじゃないかな。そしてこれ以上どっちも両立させていくことができないんじゃないかなっていうふうに感じてしまった。だけど決してネガティブな感じでお相手は感じていなくて、そうですね、もっと自分に力があったらとかっていうところも、何かね、自分にできることもっとたくさんあったんじゃないかなとかっていうのも今でも考えていると思います。はい、そのようなお相手の今のあなたに対するお気持ちっていうところももらっていったので、では、一度これをまとめていきますね。ただ今ちょっと自由にね、思ったように表現できていないのかなっていうところはあります。お相手の中で、ただしすごく期待していますよ。あなたに愛されたいっていうお気持ちも入っていますし、あなたに対する思いもクリアになってるし、そしてこれあなたからもう働きかけているんじゃないかなと感じるんですが、ね、あなたの方から連絡してるとか、お互い連絡取り合ってるんじゃないかな、近況知ってますっていう感じがするんですけど、ではでもお相手から連絡来るのかどうかってことでもらっていきます。はい、こちらのタロットカードシャッフル済みです。これからお相手から連絡来るのかどうかってことで、はい、もらっていきましょう。ワンドの10、さっきもね、ワンドの点入ってましたよね。カップの6番。連絡来ると思います。ただし、なんか忙しい感じがしますね。カップ5番逆1。はい、連絡来るとしたら、例えば仕事が落ち着いたらとか、今やってることが、一山越えたらっていう感じで入ってきて、でふとあなたに連絡したくなったんだっていう感じの一言をかけてくれるんじゃないかな。なんかこう急にね、あなたのことが、頭に入ってきてとか、心にずっと残っていてとか、心にずっと残っていてっていう感じかな。
忘れられなくてっていう感じで言われるんじゃないかと思います。ただ連絡が来るタイミングとしてはなんか忙しいのかなって、やることいっぱいあるのかなっていうのが入ってくるので、それが落ち着いたらっていう感じが入ってきます。もしくは忙しいけど合間を縫って連絡したんだっていう感じで入ってくるんですね。ずっと長い間連絡取れないっていうよりは、多分連絡しようと思ったら連絡できるような、連絡先今でもお互い残してるよとかっていうような関係性だと思うんです。はい。ただお相手から連絡来るとするんだったら、忙しさの合間にとか、仕事から帰ってきたらとかっていうのが入ってきます。では2人が今後6ヶ月先どうなっていくのかっていうのをもらっていきます。6ヶ月間の動き流れ出しています。復縁に向かって半年以内に物事が進んでいくと思います。でまた最初1ヶ月目2ヶ月目っていうのは物事はうまく進んでいきません。だけど焦らないでくださいっていうのが入っています。自暴自棄になってしまったりとか、独断でもうダメなんじゃないっていう感じで諦めてしまう必要はありません。何でもそうなんですけど、一人で考えて決めたりとかしないようにねっていうのがアドバイスで入っています。二人で足並みを揃えていくお気持ちで進んでいきましょう。そうするとかなり、ね、豊かなものが手に入るよっていうのが出てきているので、復縁に向けて可能性がぐんとどんどんと高まっていくんじゃないかなと思います。3ヶ月目あたりでだいぶ落ち着いているので、多分ね、お相手のお仕事が落ち着くとか、今抱えているものが少し楽になるんじゃないかなと、で余裕が生まれてくるんじゃないかと思います。それと同時に2人の関係性にもゆとりが持てるようになって、距離が縮まるとか連絡取りやすくなってくるっていうのも出てきます。だからお相手の忙しさと比例しているかもしれません。3ヶ月目ぐらいから兆しが見え始め、4ヶ月目、5ヶ月目、6ヶ月目という感じでいいですね、良くなっていきます。なので大丈夫ですね、復縁に向けてやっていけるんじゃないかなっていう風に入ってきています。そしてそうですね、何かあなたがやっておけばいいよっていうアドバイスがあったらくださいということで、ヌノルマンカードからもらっていきましょう。はい、こちらの3枚からもらっていきます。あ、そうですね、棺のカードが入っていますから、区切りがついたらっていう感じで入ってきます。で、あなたに対するアドバイスでもあるので、ただね、でもね、お相手の区切りっていうのがかなり多く入っていたので、お相手の区切りを待つってこともそうかもしれません。そして自分自身の気持ちを解放させていくことも大切です。ただし焦らないでね、ゆっくりと取り組んでいきましょう。あなたには粘り強さっていう魅力があります。なのでその魅力を生かして、長所を生かしていきましょう。ゆっくりと進んでいくこともできるし、焦らないし、取り組んでいける長い目標を持って地道に進んでいく持久力とかもありますから、それを生かして取り組んでいきましょう。ただし言葉には気をつけてくださいねっていうポイントが入っています。意地になってしまうのか、素直になれないのか、お相手に優しさを素直に表現できない時もあるかもしれません。だけど、その言葉には注意だよってことは入っています。大丈夫だと思います。あなたならできるよっていう感じで入っています。毎日努力することっていうのも怠らずできる方なので、あなたが。
ただポイントとして挙げるとするんだったら、考えすぎてしまった時とかパニックになってしまった時に、お相手の意見を聞かずに自分の中で思い詰めてしまって、もうダメだ、だから終わり、シャットダウンっていう感じになるのか、こう強制的にね、もう自分の中で完結させてしまうようなところがあるかもしれない。あとは、パニックになった時に言葉としてネガティブな言葉を発しやすいのかなっていうところもあるので、そこだけポイントとして押さえておこうねっていうのがあります。あとはそのご自身の表現方法で取り組まれていくといいよっていうふうにも出てきていますね。はい、関係性も深まろうとしています。あなたの夢を信じてください。それがもう間もなく現実になりますから、心をね、信じてくださいねっていうのも入っていますし、そうですね、大丈夫です。この6ヶ月の流れ見ていても、もう3ヶ月目ぐらいから整い始めてくるので、それであなたの方もだいぶ落ち着いて物事に取り組んでいくことができるんじゃないかなっていうのも入っています。そしてここね、復縁できるかどうかってことで最後にカードもらって言ってたんですけど、3番をお選びいただいた方っていうのは、間もなく復縁に向かって物事が動き始めていくので、ここはね、復縁多分半年以内にできるでしょうっていうところがあります。だからカードはもらっていきません。で、その代わり、そうですね、他にも何かメッセージがあればくださいということで、カードからメッセージをもらっていきます。今のお気持ち信じても大丈夫よ。はい、エア、エース、ソードのエース、決めていけますから大丈夫ですよ。あなたの決めた道間違っていません。そして取り組んでいこうって思ったこともその方向性で合ってます。だから自信を持ってください。そしてやはり、ね、ソードのカード、情報だったりメール、言葉、文章とかっていうところに少し気をつけていくといいかなっていうところが出てきています。もしかしたらね、もしお相手と直接会って関わり合いのある方であれば、そこのあたり少しもらっていきましょうか。もしかしたら、そうですね、例えば質問攻めにしちゃうんだとか、お相手はね、そこまで引っかかっていないんですよ。負担に思ってないんだけど、でももしかしたら口癖があるのか、なんかこう攻めるような傾向があるのか、あとは例えばすぐ返信欲しいんだよなっていうのがあるのか、ちょっとそこにズレを感じる気がします。はい、雲のカード、モヤモヤした時の言葉、ネガティブな言葉だったりとか、例えば感情的になった時の、そうですね、お相手にかける時の言葉だったり、ネガティブな時もそうです。落ち込んでる時とかにネガティブな言葉を発しやすいとか、例えばね、 SNS でそれを書き込みやすいとか、何かあるかもしれません。なるべくそれを見せないようにする方がいいねっていうのもあります。そのモヤモヤってどうにかして、お相手にぶつける以外のところで解消方法を見つけていこうっていうのが入ってますね。別にあなたが八つ当たりする人だよとは言っていないんですよ。ただそのネガティブになった時とか感情が溢れてる時に独断して物事を終わらせてしまうようなところがあるのかなっていうふうに感じました。はい、なのでそういう時こそ落ち着いて時間をかけてほぐしていこうっていう感じですね。時間が経てば1日2日3日とか1週間経てば、あの時感情的になっていた、悲観的になってきた思いとかも落ち着いて物事を捉えて考えれるようになるので、そういう時こそ時間をかけようねっていう風に入っていました。あとはお選びいただいたこちらのカードからメッセージをもらっていきます。これはサソリ座のカードで情熱を表しています。具体的なアドバイスがここで現れています。上質なものを身にまといましょう。はい、上質なものをですね、あなたにとっての
質のいいものです。肌感が良いもの、音楽、例えば香り、またはキャンドルを見ることだったり映画を見ること、あなたにとって上質なものを求めていきましょう。雰囲気作りっていうのもいいですね。はい、ムーディーな感じでいきましょう。周り、まず自分の身の回り、環境っていうのを整えていくと、心もネガティブな思いから落ち着いていきます。だから感情的になったりとか、ネガティブな思いになった時こそ、質のいいものを身にまとうとかしていきましょうねっていうアドバイスカードが出ていました。そうすると、あなたの心の情熱っていうのがもう一度湧き上がってきます。ネガティブがなくなって、ポジティブな思いっていうのが湧き上がってきますので、質の良さっていうのを求めてみてください。今回は復縁リーディングを行っています。3番の方、6ヶ月以内に復縁できる可能性が高いかなと思いました。はい、ではこちらでリーディングを終わらせていただきます。これからもリーディング動画を投稿していきますので、高評価やコメント、そしてチャンネル登録をよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。